僕の仕事はコマーシャルなので、震災があった時にみんなコマーシャルをその自粛したというか、いろんな大きな会社がこんな大変な時にコマーシャルをやっちゃいけないというので、全部そのコマーシャルをやらなくなったんだよね。だけどでもそんなに震災っていうこと自体が大きくこの僕のいる広告という世界には影響はしなかったんだけども、ただ自分の気持ちはすごく大きく変わった。今まではなんかまあいいやと思ってたことを、震災があってからもっと真剣に取り組むというか、自分の写真一枚一枚に自分の本当に撮りたいものを込めていこうというふうに思って、震災をきっかけにしてコマーシャルフォトグラファーからファインアートフォトグラファーに変わったかもしれない。 This is a very important point for my life. I made only commercial films and still photographs, but I want a very strong mind. I want to make a fine artI want to take a photograph for the art. That point is very important thing, yeah, for me, for my life. 僕はずっと東北をボランティアで東北に行って、その避難した人たちをずっと写真を撮って彼らを励ましていたので、余計に今でも東北の支援はしていて、時々東北に行って子どもたちにワークショップやったり、写真のワークショップやってます。フィルムからデジタルになったことっていうのは、確かに大きくテクニカル的には変わったんだけども、でも写真は写真だと思ってる。だからそんなに大きく自分のそのやり方が変わったとか考え方が変わったってことはない。だけどデジタルになったことによって、フィルムをデジタルに置き換えようとは思っていなくて、フィルムにできないことをデジタルでやろうと思う。フィルムにできないことをデジタルでできると考えてるので、フォトショップはどんどん使うし、その普通だったらフィルムだとすごくできないことをデジタルでやる、例えばコンポージングであるとか、それからミキシングイメージとか、そういうことをやるようにしてる。フィルムと同じように写真を撮ってたら、デジタルだったら絶対フィルムに負ける。なぜならフィルムというのは、人類が考え出した素晴らしい発明の一つだから、それになかなか勝つことはできない。If I can advise the young generation photographers, please don't think make money, don't think be a big photographer, only just thinking of the photography. Photography is your life, photography is your mind, photography is your identity. Thinking about only that.